Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies, Survey of Japanese Literature, Post-War to Heisei. Dazai Osamu, He and His Works. UGC EPG Pathshalaへようこそ。デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。日本文学の流れ、戦後から平成まで。太宰治、人と作品。学習目的。本モジュールでは太宰治、人と作品について学習します。はじめに、太宰治は戦後無頼派の作家です。無頼派は新芸作派とも言われます。このモジュールでは太宰治の生い立ちと作家になるきっかけと作品の流れについて勉強します。太宰治の生い立ちと作品。太宰治は1909年に生まれ、1948年まで生きていました。有名な小説家で、青森県北津軽郡金木村に生まれました。本名は対馬通詞です。生家は津軽の王子主で、父は多額の税者として貴族院の直選議員でありました。男7人、女4人の末から2番目として生まれましたが、長兄と次男が溶接して弟も早く亡くなったので、生き残った8人兄弟の末っ子として乳母に育てられ、早熱で異常に感情性の強い子供として成長しました。青森中学へ入って早くも頭角を現したのは作文で花子さんと題するユーモア小説では、同級生を涙の出るほど笑いこけさせた話が伝わっています。これは彼の人間的側面に通ずるもので、後に太宰文学の本質を形成する要素になるのであります。旧制弘前高校へ進みますが、義太夫の女師匠に入門して料亭に出入りして遊興しました。そのくせ、彼を中心とする同人雑誌細胞文芸に無限な楽と題する成果をモデルとして、父の隠遁偽善の生活を暴露した小説を発表しました。文壇流行の範囲とみられます。昭和4年12月3年生の太宰は、カルモチン服用自殺を図って未遂します。理由を聞かれても微笑するだけで答えませんでした。革命の恐怖、思想的苦悩、さては
落第の不安を挙げる説もありますが、確たる理由があったとは思えません。2年前の芥川の詩を憧れていたのは確かです。5年東大仏文科入学します。この頃から非合法の左翼運動に関係し堕落しました。太宰の世代の特色は青春の門出に進んで階級闘争の嵐に巻き込まれ、深い傷跡を負い、早くも自己を喪失したことで、彼はその代表者でありました。11月、内縁の夫を持つ銀座裏のバーの女給と江ノ島で心中を図り、女は死亡され、彼は救われました。事件は道化の花に日本ロマン派教皇の春文学会狂言の神東洋などで取り上げられています。彼らは深い恋仲だったのではない。同志を裏切った罪に怯える太宰と不幸に絶望した彼女とが甘美な死に誘われたものと見えます。この時太宰にも内縁の妻がいました。青森の芸者で本名は大山初代。非合法活動中の彼を追ってきて、同棲中家計が将来夫婦にさせる約束で青森に連れ帰りました。その留守中の女子業でありました。翌年、初代上京太宰は分家して生家との関係を断ちました。家の問題は太宰の文学の修正、初めから終わりまでのテーマでありますが、封建的な家に反逆するという単純なものではない。8年同人雑誌アザラシ両福記を発表して注目されました。7月号に思い出を発表、自分の文学の鉱脈を探りました。上京図書から指示した井伏正治を囲み、高谷綱武氏、段和夫、遊馬春部、中村治平らと仕切り、ロマネスク、道化の花、日本ロマン派、そしてダスグマイネを発表し、これらはすべて肉体と精神の異常がそのまま文体を決定した感があります。10年3月、新聞社の入試試験に落ちると、鎌倉の山中で石を企てて失敗しました。まもなく旧姓
盲腸炎を併発渋滞に陥ったのです。靴を沈めるためのパビナルが中毒を起こし、これが底なしの地獄に落ちるきっかけとなりました。中毒からは回復しましたが、入院中初代初めの時が親戚の学生と過ちを起こしたことが分かり、彼女と水上温泉へ赴き、カルモチン自殺を図ったが、未遂に終わって帰郷しました。そしてその後離別もしました。ようやく転機が来て、生きようとする意欲が生まれました。その経緯を東京八景文学会で描いています。13年9月、井伏鱒地の斡旋で山梨県鶴工場で教鞭を取る石原道子と見合い結婚しました。この前後のことを書いたのが富岳百景です。前作ダスグマイネや20世紀の紀州に比べれば構成や文体に大きな変化があります。平明で自然で陥ってきました。彼の人生が枠乱と絶望から安定と希望へ推移したことを意味します。富岳百景をはじめ、女性とランダのカルタ、葉桜と魔敵、88夜など数々の作を生みました。そういう甲府の心境を去って14年9月深見た神村指紋連雀へ移りました。ここが終わりの週となりました。女の血統、駆け込み、訴え、走れメロスの3つの有名な短編もこの安定の中から生まれました。これらは根本的には愛情の歌と見られるが、多くの場合、愛情の中にむしろエゴイズムを、憎悪の中にむしろ愛情を見出すといった風のものであることに注目を要します。この時期から戦中へかけて皇天の作り替えといった仕事を数億手がけました。時局大岡の俗文学全盛の中で、文芸春秋社の執筆にかかったのは16年2月であります。17年2月、正義と美少、昭和17年、金城出版社を書き、秋頃から右大臣実朝、金城出版社の執筆が始まりました。政権の争いから超絶して滅亡を聴覚しながら歌の道に精進しました。実朝の五行の
心境に戦中の文学者としての共感を託したものと見られます。広がる戦争の中で才覚の小説に取材しました。新釈小国話。続いて同じく長編津軽が書かれました。歌人、産芸など戦争への協力の姿勢を示した小さな作品ともあります。長編釈別。朝日新聞社は愛情曲移植によるものでありますが、老人が仙台で医学を勉強中の話であります。続いて、おとぎ草子千曲消防を20年3月筆6月下旬完成しました。おとぎ草子を抱っこして間もなく7月7日甲府は空襲で焼けました。最後、妻と子供を同伴ふるさとの金木村、金木町ですね、たどり着いた半月後に戦争は敗北をしました。敗戦から21年11月まで聖火に滞在中、河北新報連載の長編ハンドラの箱のほか、親友交換、男女同権、トカトントン群像という出版社で、その後冬の花火展望で出版しました春の彼は、人間の戯曲2編を書きました。民主主義や文化国家戦争責任など指導者どものわめきは、太宰にはいよいよ日本文化が堕落するかに見えました。すべサロン師匠の匂いがしてならなかったのです。戦後の太宰はアナキズムに強い親近を感じたらしいです。東京に戻って1年半、東進自殺まで流行作家としてジャーナリズムの脚光を浴びましたが、勤勉で実直な勤め人のごとき執筆ぶりでありました。結果として社用人間失格の2編とビヨンの妻展望、応答、家庭の幸福など多くの優れた短編が生まれました。社用は大きな反響を呼び、若い読者の賛美と支持に囲まれました。反面生活の豊穣によって最高を窮迫させて帰り見ないという非難も集中。多くは作中の主人公と作者とを混同した誤解を基づく伝説に過ぎなかったのです。
彼はそんなに強い男ではありませんでした。ビヨンの妻の詩人や社用の小説家に太宰は自分のある面を固くしています。しかしそれを彼自身と取り違えるのは素朴な錯覚であります。23年6月13日、彼は多摩川上水に身を閉じました。死体は19日朝早く井の頭公園の万丈橋の下流で発見されました。なぜ死んだか、謎を解く鍵は思い出から人間失格に至る彼の文学全体の中に潜んでいるに違いありません。結論。太宰治は1909年青森県北津軽郡金木村で大地主の家に生まれました。彼は子供の時から父母から離れ、おばや子守だけに育てられました。おばによる津軽弁の昔話やだけに教えられた読書は太宰治の土壌となりました。主な作品の中で走れメロス、晩年社用、ビヨンの妻、人間失格、おとぎ年であります。彼の文学に影響を与えた人は、井伏正治、井原西鶴、乳母、越野だけであります。以上です。